うわー、これは良い。お風呂から帰ってきましたので、初めての着火に入ります。はい。着火します。落ち葉つけたらいい、木につけたらいい。落ち葉。つかなさそう。全然つかんよ。これはやばいぞ。育てないかん。すぐ消えるよ。なんで？湿気とんかな。かもしれん。やばい、危うくなってきた。力技。あ、育てないかん。危うい。すぐ消える。細い、ちょっと枝多すぎたかもしれない。ほら、頑張ってる。なんでつかんの？ついてよ。力技入った。力技入った。ターボライターで。全然いかんよ。割り箸になんとか着火した。はい。はい、これを一生懸命今から育てていきます。はい。はい、なんとか必殺固形燃料に頼らずに燃えた。ほぼ割り箸。で、今強いうちに入れていきます。入れていくよ。今。はい、じゃあ一番長いじゃがいもさん。じゃがいも。はい、ここじゃがいもコーナー。じゃあさつまいもや。さつまいも。うん。こうあれ置く鉄板。じゃがいも。じゃがいも。これ鉄板置く？奥。うん、奥。いや、こっちの角くらい置こうか。とりあえずじゃがいもとさつまいもを入れてみた。何時や？9時40分。こっから1時間ぐらい。芋たちは。はい。待ちます。はい。え？モンスターボールくらいある。火の番に。怖い。これ何？え？えのき。えのきは何分？20分。えのきでも食べますか？いる。玉ねぎ、えのきたちが50分から。入ったの？だいぶできてきたんで、肉を焼くために男前グリルプレートを設置したいと思います。この一角。いいね。ごめん。男前置いた。ぴったり。なんか。ほんまや。入るかな。あれで何を焼くんですか？ステーキを焼きたいと思います。本日の目玉。ホイール。え？
ホイル焼き祭りやのにステーキ。オーストラリア産サーロインステーキイオンで1000円2枚。よい。はい。じゃあこれを焼いていきたいと思います。もう温まったかな、鉄板。うん。油も引いたんで乗せます。だいぶでかい。乗るんかな。うわー、これは良い。良いね。よい。はい。できました。多分。なんかはみ出た。はい。切る？切る。上手に切れん。切れ味が悪い。こんなに切れんもん。わかるわ。下があれやけんかな。ちぎってやる。だって切れんのに。なんか切れなさそうやね。え？切り方が悪いんかな。切り方が悪いんや。出た。はい、ちょっと待ってね。ぐちゃぐちゃな何か。おほ。よい。命は20分以上経ったんでできとると思います。救出してきました。えのき1号、えのき2号。開封していきます。見た？ではできた。えのき。えのき、あ、できとるできとる。醤油かけていい？うん。バター醤油。醤油はい、食べます。いただきます。お、麺のように食った。美味しい。できとる。成功。やったうまく成功。最後の力で芋を焼いております。いい。はい、芋が焼かれている間に玉ねぎを救出してきたんで開けます。黒い何か出てきた。玉ねぎだよ。分かっているよ。待ってじゃなくて。めっちゃいってる皮が。皮なんでちょっと切り込み入れていい？うわっ、うわ、めっちゃいい。危ない。あー、これはいい。これはいいよ。玉ねぎも成功ですね、多分これは。嬉しい。嬉しいね。白い。光っている。切りながらいった方がいいね。ちょっとまあそのまま立って
てみたいと思います。いただきます。うまい。とろとろ甘い。甘い。最後にメインのじゃがいもとさつまいも1個ずつ救出してきました。残りのやつがそこにおります。どっちから開けますか？じゃがいもで。じゃあじゃがいもから開けます。芋類できたのか不安。なんか何これ。なんか黒焦げのなんか出てきた。なんかいやね、わかんない。どっちのじゃがいもやね。じゃがいも。ちゃうわ、じゃがいも新聞紙いっとるけんや。そうや。新聞紙が出てきた。やばい、ボロボロ。これは正しいのか。出てきた。熱っ。黒焦げのなんかが出てきた。なんかこれは本体。これ本体で。なんか巻いたんかと思った。まだ巻いとんか？いや本体やろ。皮か。本体ね。熱い。奥。バター。完成。じゃあ食べたいと思います。いただきます。おいしい。熱い。ワクワク。おいしい。食べよう。食べます。続きましてさつまいも開封したいと思います。じゃがいもがめちゃくちゃ美味しかった。圧倒的じゃがいも今1位です。じゃがいもってこんな甘いってぐらい甘かったよね。さつまいもやんってなった。さつまいもはもっと甘い。見えた真っ黒の何か出てきた。いつも半分に溶かします。いきます。安納芋。これはうまい。うまくないわけがない。美味しいぞ。食べたいと思います。見て、だってもうほら見た？見てない。何？美味しいがもう分かっとる。美味しいが見えた。うまい。美味しい。しっとり。とろとろ。良い。はい食べましょう。めっちゃうまい。じゃがいもと順位は？同率です。同率。じゃがいもはじゃがいものうまさがあった。はい、食べましょう。完食しました。一番はじゃがいもです。じゃがいも。美味しかった。予想外の美味しさだった。安納芋は思ってた通りめちゃくちゃ美味しかった。他も美味しかったね。はい。焚き火もちょうど消えた。さよなら。